間ではないが、まだ利用価値があるから生かしているだけに過ぎん。随分と派手にやってくれたな。私の夫と子供を殺そうとしたからよ。それに大切な友達も。その子も早く治療しないと危険よ。私も手伝うわ。あなただってこんなことで我が子を失いたくはないでしょ。我が子、俺の死はオロチマルだ。何を。やめなさい。オロチマル。ああ、カカシ先生も言ってた。今度の敵はオロチマルの関係者じゃないかってな。誰？聞いたことがあります。昔、木の葉の里を壊滅させようとした。とんでもなく、やばい奴だ。あの内葉信と、まずオロチマルから情報を引き出す必要がある。奴の研究所へ向かうぞ。パパ！サラダ？なんだ？なんで、そんなに冷静なの？パパはママが心配じゃないの？おい、サラダ、サスケは。個人的な感情は、任務遂行の妨げにしかならない。忍びを目指すなら覚えておけ。にしろ。それに、オロチマルんとこなら、あの写真の奴らに会えるかもしんねえぞ。え？よし、決まりだな。夜が明けたら、出発つくか。ひどいこと。クローンだとしても息子として育ててきたんでしょう。こいつらは俺の葬儀の代用品。それ以上でも以下でも違う。肉体がただの器でしかないなんて絶対に間違ってる。思いも意志もそこに宿るんだから。親と子の間には遺伝子の伝達だけじゃなくて、もっと。遺伝子こそが生命の本質。弱い遺伝子は淘汰され、強い遺伝子は掛け合わされて、さら暁という組織があった。人類の進化のため、俺は暁を復活させる。内葉イタチの意志を継いでな。久しぶりだってばよ、ヤマト隊長。よしてくれ。おかげに隊長なんて呼ばれたくないよ。なんかやっぱつい、俺にとってはヤマト隊長だからさ。サスケに案内してもらうってばよ。ついてこい。こっちだ。おいサスケ、お前行きつけの店じゃねえんだからさ、もう少し警戒しろってばよ。ったく、ほらな。久しぶりだね、サスケ。写真の。あら、珍しいお客さんだこと。オロチマル。オロチマル、この人が。おい、なんか前より若くなってんぞ。私のことだからわかるでしょ。いちいちその辺は突っ込まなくていいの、君は。なんか思ってた。拒絶反応を示さない得意体質でね。クローン実験には最適だったわ。クローン？そうね。あなたにわかりやすく言うなら、二度と消えない影分身かしら。二度と消えねえって。用が済んだらそいつらはどうすんだ。消したいなら、殺すしかないわね。人間はそんな単純なものじゃねえぞ。